大家好、こんにちは、こちゃんです。今回は台湾の有名なストリートフードがローソンから発売されましたのでご紹介していきたいと思います。よろしければ最後までお付き合いお願いいたします。本日11月10日新発売となりましたエルチキ台湾唐揚げ味をご紹介してみたいと思います。こちらがそのエルチキ台湾唐揚げ味になります。さっきね買ってきたばかりなんですけれども、美味しそうですね。実はこの商品去年も販売されてとても人気だったんですけれども、また今年も復活いたしました。本場の台湾唐揚げにどれぐらい近いのか試食もしてみたいと思います。で今回ですね、比較のために普通のエルチキも購入してまいりました。これね、大きさの比較いかがですか？もうかなり台湾唐揚げ味の方が大きいですよね。最近は台湾唐揚げの専門店が日本に結構できているので、ご存知の方もいらっしゃるかもしれないんですが、台湾の唐揚げって本当にサイズが大きいんですよね。エルチキと比べると 1.5 倍ぐらいはね、表面積ありそうな気がします。で、大きさだけではなくて味にも特徴がありまして、台湾の唐揚げは八角などのスパイスが使われていて、さらに甘みも感じられるんですよね。去年もね、大人気だったこちらの台湾唐揚げ味がどれぐらい本場の台湾の味に近いのか試食してみたいと思います。はい、こちら2種類のエルチキをカットしてまいりました。まずはね、厚さの比較をしてみたいと思います。普通のエルチキ断面はこんな感じです。美味しそうですね、肉厚でね。ね、美味しそうです。私あんまりエルチキ食べたことないんですけど、実はね、美味しそうですね。で、台湾唐揚げの方が断面はこんな感じです。台湾唐揚げ味の方がお肉の厚さはちょっと薄めですかね。ね、でもね、なんかもう衣自体がもう全然違いますよね、2種類。こちらエルチキの台湾味ってことだったんですけれども、お肉から衣までもうなんか全く別物っていう感じがしますよね。ではこの2つ香りをね、比べてみたいと思います。ね、こちらの普通のエルチキの方はもうオーソドックスなフライドチキンの香りなんですけれども、こちらね、台湾唐揚げ味、完全に台湾の唐揚げ、ジーパイの香りがします。八角の香りがとても強いです。あ、すごい、台湾のジーパイ屋さんと香りはほぼ一緒と言ってもいいくらいじゃないでしょうか。美味しそうですよ、本当に。これは期待できます。私ね、実は去年台湾唐揚げ味食べてない気がするんですよね。発売前の紹介記事などを見ると、去年よりも台湾の味に近くなって美味しくなっているとのことなので、とても期待ができますね。ではでは、試食はね、こちらだけでいいかな。ね、エルチキ台湾唐揚げ味いただいてみます。衣がサクサクです。美味しい。ローソンすごい。本当にね、台湾のジーパイの味そのものです。衣がサクサクでしっかりとスパイスの香りがして、でさらに甘みも感じます。よく私ね、台湾の食べ物って辛いんですかって質問されることがあるんですよ。でも台湾のね、食べ物って結構辛さよりも甘さを感じるものが結構多いんですよね。スパイスと混ざって美味しくなる甘さっていうのかな、なんかこう難しいんですけど、台湾のスパイスの香りを引き立てるような甘さを感じるんです。コンビニで
売っている日本で作った台湾の商品ってやっぱりね、たくさん店舗がある中で流通していくものなので、日本人のね、そういう台湾の食べ物イコール辛いっていうイメージとか、日本人の味覚に合わせたものが多いなーっていうイメージなんですけれども、こちらのローソンの L チキ台湾唐揚げ味は、台湾の唐揚げジーパイの味を忠実に再現していると思います。ただね、もうちょっと欲を言えば、お肉のジューシーさとかは、ちょっと違うかなっていうか、あんまり感じないかなとは思ったんですが、台湾好きの皆様や、台湾に行きたいと思っている皆様に、台湾をお手軽に感じていただけるのではないかなと思います。ぜひね、皆様、ローソンがお近くにありましたら、ぜひぜひお試しください。とっても美味しかったです。ごちそうさまでした。はい、ということで、ローソン L 付き台湾唐揚げ味のご紹介でした。日本のコンビニで販売された台湾風の食べ物をいろいろご紹介してきたんですが、その中でもトップレベルで味の再現度が高かったと思います。また、台湾からの輸入品や台湾の味を再現した食べ物などが販売されましたら、またご紹介していきたいと思います。よろしければ高評価、チャンネル登録お願いいたします。それではまた次の動画で、わかった。それではまた次の動画でお会いしましょうね。シェシェー。バイバーイ。もうずっと足元で喧嘩していたので、最後抱っこしちゃいました。すみません。ライスくんとパンくんです。男の子同士です。